けいけ、ゴーゴー、いけいけ。まあ多分そっちの方には駆逐いないはずだから。そうだな。うん、C の本当に一番南にローヤンがいて、で、A に今、あれがいる。カゲロウがいる。すげえな。そっか。いや、発見されてるぞ。何かがいる。さっき巡洋艦がそうは探知開始。いたけど、ローヤンがね、ローヤン、カゲロウが本当 A の上、北側にいるから、それかもしれん。そこは見えねえよな。航空母艦め追い詰めてくれるわ。あれか。よくわからんゴミ戦艦が残ってやがったぞ。うらー、うわー、対空戦力。まずい、火事をやられた。しかし俺の犠牲によって駆逐艦が突破することに成功したぞ。おお、ほんとだ。あ、まあ、吹雪の魚雷なら届くか。まだこれ魚雷当たんねえかも。あ、一発いくな。あ、死んだわ。え、すり抜けたんだけど。え、なんでお前そっちに避けんの？バカかこいつは。